ガガガガガガガドーンバターン。いててててて、戦車くん本気でやっちゃダメだよ。ガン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 。今日もたくさん新幹線が通るな。ガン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 。ドクターイエロー君と N700 系新幹線君がいっぱい通るんだね。あ、また来たよ。ガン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 。おっと、作業者君たちじゃないか。今日はみんなどこへ行くの？新しい工事現場に向かうとこなんだ。それで踏切を待ってるんだね。そうだ、もしよかったら僕が連れて行ってあげようか。あ、そうか、新幹線に乗っていくっていうのも一つの手段だね。みんな僕に乗りなよ。やったぜ、新幹線に乗って工事現場まで行くぞ。よし、グラップルしようくんは一番前に乗るよ。よいしょっと。ホイローダくんもここによいしょっと。うわー、連結部分だから怖いよ。ホイローダくん安全運転で行くから大丈夫だよ。ショベルカーくんは一番後ろによいしょっと。みんな乗ったかな？工事現場まで連れて行くよ。やったぜ、頼むぞ新幹線くん。ガタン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 。新幹線で工事現場まで行けるなんて幸せだな。ガタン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 。みんなここからは草原に入るから気をつけてよ。ガタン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 。おー、楽しいな新幹線っていうのは。見晴らしも最高だね。すごいスピードが出るんだね。あ、大草原の向こうにサンタさんがいるぞ。あれでみんな楽しそうだね。おーい、サンタさんもこっちに来たらどうだ。みんな楽しそうですね。サンタさんはどこへ行くんだ？僕はどこにも行くとこなんかないよ。そっか、じゃあお馬さんと楽しんでくれ。じゃあな。ガタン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 。作業者君たちはいいな。作業する場所があって。ガガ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 ドーンドーンボーン。戦車君、今日は戦いの練習だぞ。ガガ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 。シレット君、上等だ。ドーンバターン。いててててて、戦車君本気でやっちゃダメだよ。ガタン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 。おいおいおい、あれは一体何をやってるんだ？シシレット君がお昼寝してるんじゃないの？ガタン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 。なんだ、そういうことか。ガタンガタンガガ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 。シシレット君大丈夫かい？ちくしょう、戦車君ひどいよひどいよ。大草原を冒険してるんだよ。ブリブリブリ。うんちが出そう、うんちが出そう。トイレはないかな？トイレはないかな？あ、トイレ見っけ。よかった、間に合ったぞ。ブリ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 。ガタンゴトンガタンゴトンガタンゴトン。おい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 、あれは小間次郎くんじゃないか？おい小間次郎くん、何やってんの？作業者のみんなうんちをしてるんだよ。小間次郎くん頑張れよ。ガタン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 。ブリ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 。いっぱいうんちが出たぞ。よいしょっと流すぞ。じゃあすっきりしたな。みんなもうんちは我慢しちゃいけないよ。もうすぐ工事現場に着くからね。あれれ、向こうの方に何かいるぞ。キキキキキキ。うわー、なんだこりゃ。パウンパウン。うわー、これはマンモスじゃないか。マンモスくんどうしたの？ショベルカーくん、恐竜くんが僕をいじめるんだ。恐竜くんなんてどこにもいないよ。あそこにある岩の向こうに隠れてるんだよ。おーい恐竜くん、出ておいで。なんだいあれれ、なんか出てきたのかな？よくわからないな。恐竜くんが出てきたぞ。恐竜くん、マンモスくんをいじめてるのか？僕はいじめてなんかないよ。マンモスくんとお友達になりたかっただけなんだ。恐竜くん、さっき僕を食べようとしなかった？そんなことないよマンモスくん。僕はマンモスくんにこれをあげようと思ったんだよ。うわー、美味しそうなバナナだな。恐竜くん、そうだったんだね。じゃあ仲良く遊ぼう。楽しく遊ぼうよ。作業者のみんなありがとね。仲良くなれたよ。よかったなマンモスくんと恐竜くん。よし、じゃあ俺たちも急ぐぞ。ガタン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 。
もうすぐ工事現場に着くよ。ゴンゴンガンガンゴンゴン。ショベルカー君たちはまだ来ないのかな。早く来て穴を掘らないとダメなのにね。ガタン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 キキキキキキ。グラップル将軍たちがやっと来たよ。おお、ごめんなみんな。よーし、張り切って工事するぞ。遅れた分頑張るからな。ガガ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 シャー。よいしょよいしょ、泥を掘り起こすよ。よいしょ。よかったよかった、工事に間に合って。おっと、こんな時間だ。じゃあ僕は出発するよ。ガタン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 。頑張って工事するぞ。チャンネル登録お願いね。やったぜ、新幹線に乗って工事現場まで行くぞ。ガタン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 キキキキキ。みんなもうんちは我慢しちゃいけないよ。作業者のみんなありがとね。仲良くなれたよ。